かわいい。はい、どうも皆様、聞こえておりますでしょうか。多分大丈夫だと思うんですけど、はい、大丈夫そうですよね。はい、というわけで早速ですが、皆様に一つだけお伝えしておくことがあります。ただいま寄付額投票を行っております。内容としては、カテゴリーの変更となります。変更内容はエニーパーセントをエニーパーセント制限なしに変更するものです。そしてこの制限なしとは何なのかということですが、ファン向けの方に説明しますと、イグナイターを聞く確率が上がります。わかりましたか？もう皆さんね。あ、ごめんなさい。はい、ちょっといつもと環境負荷が高いせいで、ちょっとですね、うまくいってないところがあるかもしれません。はい、ごめんなさい。はい、というわけで改めてもう一度、はい、言いますね。はい、制限なしの内容は、はい、さっきも言った通りです。イグナイターを聞く確率が上がります。というわけで行きましょうか。フリーカウントで行きまーす。3、2、1、スタートです。はい、というわけでね、いろいろと言いたいことはありますが、最初の方はね、駆け足でいきたいと思います。というわけで早速ですけども、勝手にダンボルト情報局出張版。はい、このゲームはインディークリエイツより発売されているダンボルトシリーズの2作目となっております。ダンボルトシリーズはガンボルト、ガンボルト4、ダンボルトギプスとなっており、今回のカテゴリー名にもなっているアキラくんを媒体とした外伝作品白き鋼鉄のイクス2も現在発売されております。スチームでは現在ウィンターセールを開催しており、なんとダンボルトシリーズを全て買っても1万円いきません。 50% オフ以上が多いです。やったね。お年玉を誰かに配るのを諦めるか、自分へのお年玉として全ての作品を購入してくれると僕としては嬉しいです。そしてなんということでしょう、来年の2月15日、来年の2月15日に最新作、通称ガンボルトの音ゲーとしてですね、サイクロニクルが発売されます。まあこちらはですね、音ゲーですので、もうちょっとね、ジャンルが違う人も多いかもしれませんが、まあ、考えてみればですね、MV 付きの音ゲーのミニゲームが付いたサウンドトラックということになりますので、まあ、そういう買い方をしていただければと思います。ですね、少々あれですね、変なことになってるみたいですけど、まあごめんなさいね、修正する暇がないので。はい、というわけで本作の主人公くんです。あ、間違えた、ちょっと待ってくださいね。はい、本作の主人公アキラくんです。まあトマト色した装甲が特徴的な、まあ主人公、さっきプレイしていた電気の人ですね、電気の人のライバルキャラになります。
つながりのものではない。はい、というわけで、まあ、見ていただければわかると思いますが、アキラくん非常にですね、機動力が高いです。こんな感じで残り30分ほど走り続けていきます。はい、で、今やっている技ですね、無限ブリッツという技なんですが、まあ、あんまりこの後使うこともないので、まあ、あるんですけど、どうしてもちょっとね、あれ早いように見えてちょっと遅いので、まあ、使い方次第という感じですね。ちなみに、ブリッツとはドイツ語で電気のことです。無限につけいる電気、つまりさっきのあれはライトニングスタッフインフィニティでしたね。はい、というわけでかなりミスしているので、ちょっとこれは一分にいっちゃってるかもしれませんね。本当は58秒ぐらいでインゲームクリアできるといいんですけど、どうでしょうね。はい、さあどうでしょうか。そしてですね、1分1か、あんまり早くはないですね。はい、さて、そしてここでですね、ボス戦です。電気の人ランボルトくんの最後の操作シーンとなります。さあ行きましょう。結構乱数ボスですので、どうかなという感じですが、この後ジャンプしてくれると、あ、いいですね。これはまあ90点ぐらいの四字熟語の人でした。 OK です。7分じゃないですね、7秒切れてるといい感じです。はい、ではここで寄付額投票の方を打ち切ってください。どうでしょうかね。はい、それでは、主人公アキラくんを、このまま使っていきます。最初のボスはニギエ様です。はい、というわけで、ここのステージ僕が一番苦手なところですね。すでにもう1ミスしてます。ものすごく練習したんですけど、もうこの時点でしまいましたね。というわけで、ミミスです。どうしてこんなに間違ってしまうのか、愚か。はい、というわけで登っていきます。このブリッツキックという壁登りの高速版なんですけども、これが僕ガンボルト勢の中で一番下手なので、まあちょっとね、やっちゃったっていう感じですね。結構だ、ミスった、下手くそー。ちょっと緊張してますね。これは僕ここのステージの最速が一応2分5秒ぐらいなんですけど、ちょっとね、最近ちょっと新しいランナーではなくて、まあ、知り合いの方がここのステージに改めてタイムアタックしてるんですけど、僕と同じ動き方をしてて2分1秒ぐらいをインゲームで出してるそうなので、ちょっと今回は僕が完全に敗北してますね。さっきも言った通り、僕ダンボルト勢の中では下手な方なので、ちょっとミスが多いですね。はい、というわけで、何かミクシー1年分なんていう言葉が聞こえてたような気がしますが、一体どういうことなのでしょうか。髪の毛1年分よくわからないですね。はい、というわけでボスニケイ様です。その綺麗な髪をむしり取ってやれ。というわけで、ここの電波塔ですね、多分、まあ電波塔なので浅草あたりにあると思います。
草すごく高いタワーの主ですね。はい、コマゲームですね。こんな感じで歌が流れます。そして、今回実はですねかなりギリギリでした。あの被弾2回までしかできなくて、間違って1回被弾してしまってたのでちょっと怖かったですね。はい、行きましょう。さて、ここのステージで S ランクを取りたいので、可能であれば今のような動き方でクードスと呼ばれていた、ちょっと画面の左真ん中あたりにあったあの数字をですね、1400以上で必殺技を打つ必要がありました。ちょっとやっぱり PC 負荷がというかネット負荷が高いせいか、ちょっと声の方をダブっちゃうことがあるみたいですね。申し訳ありません。はい、椅子取りましたね。2分10。僕のベストタイムからのプラス5なので、ちょっとあんまり良くないですね。はい、というわけで次のダウリくんでーす。はい、で、申し訳ありません。ここのステージは曲を流すことができません。チャートの都合上どうしてもここだけは無理です。ごめんね。はい、今消えて行きましょうかね。おお、無限ブリッツでうまく越えていく必要があります。分かった。大丈夫かな。あ、まあ大丈夫でしたね。あ、失敗した。どうして、どうしてそうやって失敗するんですか。やはり人類、人類じゃないね、僕がおるから。おかしいな。はい、というわけで、はい、スパイダーくんでした。ここで10分切ってると早いんですけど、これはちょっとダメですね。はい、というわけでこの後ラッパーのガウリくんを追いかけるシーンが入ります。はい、ここ休憩時間でーす。やったね。というわけでね、こんな感じでね、いろいろと蹴散らしてくれる、遊ぶことができますね。もっと飛ばせないのか。その場合、アキラ様がすっ飛んでしまいますが、よろしいでしょうか。ここは固定時間でーす。はい、というわけでガウリくんです。追いかけましょう。仕留める。あ、これはいいパターンですね。これしてくれるとジャンプのタイミング読みやすいので、こんな感じでうまくいけます。あ、これは良くないですね。ジャンプ攻撃の方が欲しかったです。というわけなんですが、これはで、ガウリ君はですね、僕が勝手に呼んでいる、遅延四天王の一人ですので、できればいい乱数を引きたいんですが、外行って OK、 大丈夫ですね。はい、消えかな。あ、ダメだ、失敗しましたね。ちょっとゲージ管理が甘かったです。まあ、いいとしましょうか。さて、今回は少し安定をとっておりますので、 2% の、制限なしに関して必要なアイテムをこの後入手できるかどうかが完全に運となっております。まあ1分50ならまあ許容していいかなという感じですね。さあ、行きましょう。開発なら、うん、やめないよ、売るよ。お願い、1万5000円に行ってくれないとダメなんですけど、今回は下振れているのでダメですね。というわけでさらにお金が必要でーす。どうして1万5000円が必要なのかというとですね、
シールドメモリーというアイテムを購入する必要があるからです。このシールドメモリーというアイテムが、ハイディスク、ハイリターンのアイテムとなっております。一体どういう効果なのかと言いますと、 HP がマックス100で固定にされます。ですので、どんなにレベルアップしても HP が 100以上になることはありません。そして、このアキラくんですが、磁気性能が非常に高くて、その理由の一つが、どんな攻撃も回避できる無敵回避があるからなんですけど、その無敵回避なくなります。お察しいただく通り、 HP がマックス100になるので、だいたいどんな攻撃も3発受けたら死んでしまいます。そして、回避がなくなるので死にやすくなります。ああバカバカバカ、どうして電撃を入れてるんですか、というのがあって、じゃあ一体どんな効果があるのか。シールドメモリー君、ショットの威力が2倍になります。ショットの威力が2倍になるということは、ボスとの戦闘時間も約2分の1になるということです。そして、実はこのさっきから撃ってるこのショットなんですけど、ロックオンショットと、ロックオンショットじゃない通常のショット、今撃ってるみたいな感じですねがあります。この通常ショットの方ではなく、ロックオンショットの方なんですけど、実はですね、ロックオン中はショットの威力が 1.2 倍になっておりますので、それも含めると実は 2.4 倍で相手にダメージを与えることができるようになっています。もうね、普通に考えて、ボスたちが瞬殺される理由というのはそこなんですけど、で、そんなわけで、Any％と、Any％、無制限、制限なしですね、のタイムの差は、だいたい最終的に1分ほどになっております。で、この1分差は、Any％ の方の、今の世界記録、Any％ の方の、今の世界記録なんですけど、一応35分、48秒となっています。で、Any％ 制限なしが34分33秒ですね。で、この34分33秒という記録ですけども、僕の記録です。つまり、僕が世界1位です。うやまえ。本当にこれダメですね。お金足りる？お金足りる？アスロックくんまでで。アスロックくんまでで1万4000いってくれてないと泣くんだけど。あ、1万5000いかなかったですね。皆様、これはですね、チャート大崩壊です。チャート大崩壊です。助けてください。本当はアスロックくんのステージでシールドメモリーを持っていないと、もう本当にどうしようもなくなっちゃうんですけど、これはもうダメです。やってることが完全に Any％ です。どうしてアスロックくんでシールドメモリーが必要なのかということはこの後わかります。もうやだよ、助けてよ、みんな。はい、というわけでクリアしました。この後ですね、ボスのアスロックくんですが、ボスのさっきから戦ってる時にカットインが入ってたと思うんですけど、このカットイン
をスキップしたいんですよ。そのためには軽くで押し切る必要があるので、本当は、どうにかしたかったんですけど、もうダメですね。もう一つスキップする方法があったんですが、それもダメです。完全に、運に見放されております。どうして？どうして？ねえどうして？ねえアスロップくん、どうしてそういうことするの？僕のこと嫌いか？はい、というわけで、戦闘が終わって逃げたので、もう一度戦闘します。戦闘が終わった後に突然巨大ロボットニガロギア、アーゼウス君ではなく、グラントルタ君です。遅延のボストです。どのくらい遅延かと言いますと、最大でプラス20秒遅延されます。どうしましょうね、これ。はい、というわけで、ここで曲、クドスが1000超えたので、マルチユニバースが流れます。この後ですね、オッケーです。この後、上に上がってですね、攻撃されると嫌だったんですけど、とりあえずなんとかなりそうです。はい、で、アスロックくん、パティシエなので、さっきね、結構戦闘は、まあ、サクサク進んだんですけど、まあ、戦ってる最中に、結構ね、コンポートされたプディングとか、いろいろと美味しそうな名前が出てたと思います。まあ、皆さんね、クリスマスからケーキ食べて、この後ね、RIG 見ながらお菓子食べて、まあお正月でね、おせち食べて、まあ甘酒飲んで、お汁粉飲んでっていう形にね、なるので、まあきっとね、太っちゃうと思うんですけど、そんな皆様にね、いい言葉を送りたいと思います。メモの準備はいいですか？行きますよ。死ねば生産されるので、実質カロリーゼロ。好きなもの食べて生きていきましょう。さあ、この後ですね、今回本当にシールドメモリーないので、もう完全にやってることは 2% です。この後攻めて、ここのクリア時点で多分作れるとは思うので、まあ、そうすればどうにかなるかなと思います。さあ、というわけで、そういえばジブちゃんの攻撃って自分の血液使うんですけど、まあ僕はですね、ちょっとやっぱりお金持ちというわけではないので、なかなか寄付の方っていうのはできない方なんですけど、その代わりですね、僕はもう献血をよく行くんですよ。まあ一応400ミリ献血でだけをずっとやってて、ですね、一応献血10回は超えまして、まあその後ね、成分献血の方も夜やるようになったんですけど、記念すべき20回目ですねをやろうとしたときに、僕ですね、貧血って判断されて、できなかったんですよ。それがね、ちょっとショックで。ちなみに、その時、ヘモグロビンがですね、血中濃度で11だったらしくて、スタッフさんからですね、すごく怒られました。ヘモグロビン値が、確か、いくつだっけ？ 10 以下になってると、
だいたい10度から9.10度から10度のあのちょっと待って貧血らしくてですね、スタッフさんにどうやったらこんなスープになるんですかっていうので怒られちゃいました。皆さんもね、健康には気をつけましょう。貧血だから少しは手応えがあるかと思った。はい、ちなみにですがここで、シールドメモリー装備します。今回ちょっといろいろとミスってるので本当はリカバリーかけたかったんですけどちょっと難しいですね。で、ちょっと待ってね、ちょっと待って、倒して倒して、ちょっとミスって、ちょっと、触れさせはせん。ミラーピースはミチルのためにも必要なものだ。貴様らには渡さん。ミチルの次くらいには大事にしているつもりだ。で、ニムロド戦です。この人はロックオンしたい方が早く出ます。いいですね。俺はそれが我慢ならねえの。俺は俺に宿ったセドス自然の力で運命苦痛を吸い。はい、というわけでこの人は人魚でエースティアラのやつかな。はい、というわけで倒しました。ある意味イグナイターを効かせてきたということで許してください。はい、で、残すはあと2ステージですね。まあこのまま頑張っていきたいんですけどどうでしょうね。はい、ちょっとここは、集中します。
けば、曲を聴けるところなんですけど、どうでしょうね。足場が不安定だ。マキレス様で、飛び石の上の足場は、この向こうに足場があるよ。ちょっと見せりましたね。よくないな。あ、そういえばさっき僕このカテゴリーで世界1位ですって言ったと思うんですけど、じゃあエニーパーセントの方ですね。もともとのカテゴリーだった、35分48秒でクリアした人は誰なのかという話ですが、僕でーす。あ、ダメよ。まあ、もともとですね、世界1位の方が初めて35分50秒というクリアタイムを持ってたんですけど、まあ、それに対してですね、僕も頑張って35分48秒という記録を、まあ、ちょっと運に絡むところもたくさんあったんですけども、まあ、なんとか取ることができました。なので、一応ですね、このガンボルトの PC 版におけるカテゴリーにおいて35分切りを達成しているのは世界で2人だけとなります。まあ、ただもう一つカテゴリーが、スピードランモードっていうのがあるんですけど、そちらはまだ僕スイッチ版しか挑戦してないので、この後ね、ちゃんと PC 版も世界1位取りたいと思います。というのをね、思ってます。ここはまあ基本的にザコラッシュだけのステージなので、こんな感じで頑張っていきます。理解できんな。さて、そういえばですね、僕言おうと思ってて、あれですね、言えてなかったことがあるんですけど、はい、開発者さんの方見ておいででしょうか。はい、愛の運命デュエット版フル待っております。よろしくお願いします。まあ、サイクロニクル出ますし、来年はガンボルト10周年ですので、まあタイミングとしてはこれ以上ないかなっていうのがね、ありますので、ちょっとね、期待させていただいております。さて、ここの後ですね、まあ一応一回現地の方は取ってて、タイミングがあれば出すよとは言っていただいてるので、ここちょっと怖いですけど攻めますね。あ、ダメですね。安定取ります。アムクラズマ、これ戦い方が頭6本締めが戦うんですけど、このプラズマ攻撃当たり判定が大きくてですね、どうしてもロックオンするときに当たって、あれ70ダメージじゃないな、50ダメージぐらいかな、食らっちゃうので、ちょっと今回は手取りました。僕ここのシーン好きで、めちゃくちゃ画面うるさいの大好きで。さ、というわけでプラズマリディオンはそろそろ倒せるかな。あ、まあいい方ですね、倒しました。はい、というわけで次が最後のステージとなります。頑張っていきましょう。いやー、本当はもっとたくさん言いたいことあったんですけど、あれですね、やっぱり緊張しちゃいますね。なんかもうほとんど言いたいことの9割ぐらい飛んじゃってます。はい、というわけで、ある意味インティークレーツ恒例被害者の回でーす。さあ、行きましょう。あ、あともう一つ言っておくことがありましたね。はい、ガンボルト4と、白き鋼鉄のイクス、3、何か情報お待ちしております。
はい、というわけで電磁アンくん戦です。よいしょっと。まあ今回は逆にあれですね、シールドメモリーなしでほとんどのボスと戦ってきたので、シールドメモリーありで戦うとどれだけとんでもないことになるのかというのがよくわかるんじゃないでしょうか。はい、倒しました。さあこの後ラウリ君です。ラウリ君、さあどうでしょうね。乱数は、乱数はまあいいでしょう。この後外行ってほしいですね。行きましたね。悟空ドリンクが流れましたが、諸事情により、多分すぐに毒が切れることになると思います。で、ここはこっちの方が安定するので、まあ一応ね、必殺技打っておきます。はい、この後もう一度ニキエ様戦を行います。もう一度その綺麗な髪をむしり取ってやる。どうして今先行入力でジャンプ出しちゃったんでしょう。行くぞー。狙われる趣味はない。はい、いいですね。ニケイ様はほとんど乱数がないので一番安定しますね。このあと倒せ、まあ大丈夫ですね。問題なく倒せます。このボスですね、下からつかみ攻撃出してくるんですけど、回避ができないので捕まるとだいたい10秒ぐらい遅延します。はい、というわけでアスロップ君戦です。どれだけ、シールドメモリーが恐ろしいかがよくわかる、視覚対象だと思いますので、後でアーカイブで違いを確認してもらえればと思います。誰とクローネで割り食らいか。F を割るようにタイス倒しました。まあこの人たち全員再生されてるんですけど、再生してるのが、ラスボスのパンテイラ様の能力なので、やっぱりちょっとワンオペだとね、直近で倒したボスのニムロドさんとかは間に合わないみたいですね。まあそういうこともあります。やっぱりワンバンだとねマンパワーが足りないですね。そう、本当はオーバージェンダーされるとちょっと戦いづらいんですけど、まあちょっとしましょうか。生まれ変わろうと。めくるめく愛の宴。はい、で、この後のボスを倒すと、そういえば遅延してるのが誰かっていう話は全然できてないですね。遅延してるのは、ガウリ君、ニムロド、パンテイラ最終形態です。まあ今回はガウリ君とアスロック君は、アスロック君じゃないですね。ニムロド君は乱数良かったんですけど、パンテイラちゃんと、パンテイラの乱数がおそらく悪い気がします。さて、どうでしょうね。さ、最終決戦です。このボスに最後の一撃を与えた瞬間が、タイマーストップのタイミングとなります。大丈夫。この後再生攻撃打ってくる前に削り切れてるんで問題ないですね。 OK です。はい、もう勝ち確みたいなものですね。はい、この攻撃ものすごくね、画面全体に飛んでくるので避けるの苦労した人も多いと思いますが、ここがアンチです。
でしょ。どうして？アンチ、アンチくん。皆さんは何も見ておりません。さあ最終決戦です。頑張りましょう。バンティーラちゃんは、最後の、遅延四天王の一人ですので、いいランクを引けることをお祈りお願いします。大丈夫そうですね。OK です。はい、では、最後の必殺技バンプ、これですね。レジデンスオブイデンです。全開攻撃なので、皆様ね、初見のうちはどうやって避けるんだって思ったかもしれませんが、ここがアンチです。はい、大丈夫でしたね。神にでもなったつもりか。犬も消えて、これはちょっと良くないな。はい、クリアです。はい、そういうわけで、タイムの方はどうでしょう。うわー、かなりひどいですね。ごめんなさい。というわけで、じゃあもう僕はこれで終わります。アスパラリスター。